Amazon で注文したウェブカメラが届きましたので、早速ね、開封レビューの方やっていきたいと思います。僕が買ったのはね、ロジクールの C270M というモデルですね。Amazon のね、評判が割とね高かった。で、値段も結構安いんですよね。2000円少々で購入できます。はい、後ろをちょっと見ていくと、まあ、説明書きこんな感じ。滑らかな HD720p のテレビ電話動画撮影、スカイプやフェイスタイム、フォーマックで滑らかなワイドスクリーンの HD720p テレビ電話を楽しみましょう。ビデオストリーミング、動画の共有やビデオブログも、ビデオブログか、気軽に行いますということでね。静止画は300万画素ということですね。はい。明るさも自動調整。あ、結構ね、暗いとこでも綺麗に撮れるとかって書いてありましたね。楽しみです。はい。どんな感じでしょうね。まあ、Mac も Windows も使えるということですね。Windows 7、Windows 8、Windows 10以降ということです。MacOS 10.6 以降。Chrome OS、Android V 5.0 以降。対応テレビクライアントしよう。おー。そんな使い方もできるんですね。まあ僕の場合はね、まあほとんどこれは、YouTube ライブでね、使おうかなと思ってまして、まあこの前ね、4980円で中古のデスクトップパソコンを買ったんで、まあそれ用のカメラとして使う予定です。さあ、どんな感じかな。今まではね、スマートフォンとかデジタルカメラで撮ったんだけど、まあこういうのを使えばね、パソコンで直接撮影ができますからね。で、ノートと違って、まあこういうウェブカメラ、まあモニターの上に固定するんだけど、取り外してね、撮影もできるわけだから、そのあたり使い勝手。あれ、これどうやって開けんのこう、中身こんな感じだけど、どうやって取り外すんだろうね、これ。なんか難しそう。まずは、これをこうか。はい。こうして、こうして。で、こっちからか。ああ、なるほど。はいはいはい。こっちから奥に。ん？どっち出すのこれ。あ、こっち出すのか。はい。こんな感じですね。あ、これペリペリがついてるけど、ペリペリどう剥がすのかな。剥がす口が見つからない。これ違うよね。あ、ここか。あったあった。ここからペリペリって剥がしていくってことね。剥がれないんだけど、このペリペリこれは一体、このペリペリは一体何を守ってんのかな、わかりませんけども、まあ、カッターで強制的にカットしちゃいましょう。ブチッとね、はい、取れました。どうやって、まあ、こういう風に、まあ、上下動しつつ、さらにここが開くと、どうやってくっつけるのかな。ああ、なるほど。こうやって挟むってことね。こうやって挟んで、でもこれ、上下動ってことですね。はい。OK、OK。でね、あと内蔵マイクも、あ！内蔵マイクがここにあるってことは、もうこれ USB 単体で音声が拾えるってことですよね。あ、ってことはこれあれだ、タブレットにも使えるんだ。マジですか。あとは、あ、これもあります。これなんて、なんか知らないプラスチック出てきたけど、これは違うでしょうね。はい。あとは説明書と、保証書と、説明書と保証書と、はい、これです。ヘッドセット。これもついてるんですよね。ヘッドセットね。これは一応、パソコンのマイク端子とヘッドホン端子にくっつけるということですね。で、
うん、そうですね。じゃあこれ単体で一応、ま、内蔵マイクが使えるわけですね。これ便利かな。なるほどなるほど。ちょっとまあ早速使っていきたいんだけど、カメラのアングル変えなきゃいけないので、とりあえず今日はね、まあ開封と設置ぐらいまではできないかな。カメラ移動してね、うん、ちょっとやっていきたいと思いますよ。